歯医者さんのつぶやき。小池デンタルクリニックの小池です。12月の17って言えばもう来週、もうクリスマスイブっていう形ですよね。もう浮かれちゃってる人も多いんじゃないでしょうか。今からもう予約は取ろうと思っても多分取れませんね。お一人様万歳っていうのはどうでしょうっていう感じですけど、まあとりあえずね、クリスマスね、近づいてます。まあ僕の場合はこう小池デンタルクリニックの中で有線放送を流してて、そうするとまあクリスマス商戦という形なんでしょうね。11月になったら有線放送のオルゴールの曲を流してるんですが、これがもうクリスマスソングばっかりになるんです。2ヶ月です。11月と12月のクリスマスが過ぎるまでの間、約2ヶ月の間クリスマスソング聴き続けます。やはりこう商売としてクリスマス大事なんだなっていうことを非常に実感させられる。そうするとね、音に合わせてね、頭の中にもクリスマスソングがね、もう2ヶ月もごちそうさまっていう感じで鳴り響くわけですが、まあクリスマスソングといったらね、皆さんもうジングルベルジングルベルっていうのね、知ってると思います。でもね、みんな結構知らないことってあるんですけど、じゃあジングルベル、ベルはわかるよね、鈴だよね、ジングルって何さって聞いたら答えられない人多いんですよね。で、今こんな風にラジオで喋ってますが、実際僕診療しながらもね、たまにこうやって患者さんに語りかけて、でジングルって知ってますなんてことがあるんですけどね。でこのジングルなんていう意味かっていうのはとりあえず置いといて、モヤモヤさせたまんまで次に行きます。他にもみんなが知らないこと、メリークリスマスってよく言いますよね。メリーなんぞや、クリスマスはわかりますよね。メリーって何よって聞いても、大体みんなはメリーっていう感じで止まる人たち割と多いです。多分今これ聞いてる人たちもジングルとかメリーとか使ってるけど意味知らないっていう人ね、割と多いと思います。で僕思うんですよね、こうやって何かこうやってね、投げかけられた時にこういったものを疑問と思って、よしこれを調べようっていうのが、昔に比べるとインターネット、スマートフォンとかそういうのも含め調べやすい時代になりました。図書館行ってね、わざわざ辞書とかね、調べなくてもね。だから学ぶということが手軽になったっていう形、言われてやる勉強よりも自分が興味を持ってやる勉強、またそこからの派生として覚えていくね、余分な知識、そういったものっていうのは割とね、楽しく長く覚えていける。また何かの機会で別とつなぎ合わせて他の知識として役立つ時もあると思うんで、何かこれだって思った時にはね、調べてみる、実践してみるとね、いいかなって僕思うんです。実際僕もね、中学高校時代受験勉強っていうのだとあんまりお好きじゃなかったです。でもやっぱり歯医者っていうのになって、自分にやりたいことが定まって、そこからの勉強っていう形になって、自分がやっぱり興味を持ったことっていうね、やっぱり覚え方って全然違いますよね。やっぱり好きこそものの上手なれ、勉強っていうに限らずね、やっぱり知識を得る、それに対して興味を持つ、それに対して好きであるかどうか、それがやっぱり一番大きいと思うんでね。だから、人間ってのはね、やっぱり考える足であるなんて言われるように、知識を得ること、これはやはりね、生きていく上でのね、一つのこう趣味みたいなものだと思います。そうすると、僕なんかもね、気づいたら専門医だったり博士号だったり、そんなもんも取れたのも自分の興味を持てたことに対してのその勉強をしたら、結果としてこういろんな肩書きが追加でついてきたなっていう感じなわけです。ですからね、皆さんもこんなクリスマス、ふっとこれってなんだろう、結構身近なとこにね、実は知らないことって溢れてると思うんで、ぜひ何か疑問にあることがあればそれを調べてみるといいんじゃないでしょうか。で答えはっていう形になると思うんで一応言ってきますが、ジングルっていうのは鈴とかがね、チリンチリンチリンって鳴るような、その擬音的な、そんな感じをイメージする言葉。メリーっていうのはね、楽しいとか陽気なっていうような意味合いでね、良い素敵ななんていうことのこの意味合いになったりもする。だからクリスマスっていうのに頭につけてね、良いクリスマスをみたいな感じの、そういう意味合い、そんな言葉になってくるもの。ちなみに日本では割とクリスマス当日とかクリスマスイブでメリークリスマスって言いますが、これはもっと前から海外の方では良いクリスマスをっていう感じでこうかける言葉なので、もっと前から使ったりする言葉でもありますので、ぜひね、もう1週間今日からずっと言い続けましょう、メリークリスマス。というわけで今日は以上です。
最新設備を使用した上質な治療をあなたに。福山市江南町小池デンタルクリニック、電話 084-983-0418